はい、こんばんは、うさでーす。うさぴよろず。今夜はこちら、ドラゴンクエストの、ドワコの、ロクちゃん。はい、三人目の、我が娘。こちらの方の大冒険、行ってみたいと思います。このね、ドロシーみたいに、ちょいちょいと、まだ、名前が黄色い、主要 NPC キャラクターがいるので、それに話しかけながら、なんかね、お話し進めていこうかと思います。で、今回の目的はですね、このロクちゃん。何しろまだまだね、ルーラーストーンがなくて、移動がすごい不便すぎるので、まあ、欲を言えば、早いとこ、メガルーラストーン欲しいってとこなんですけど、まあ、メガルーラストーンってすっごいまだまだ飛ぶ先なんで、少しでも、ルーラストーン、早急にもらえるところに行って、まあ、すぐに集められる、いい感じのクエストを、ルーラストーンのクエストをこなしていこうかなって思って、はい。立ち上げてみました。ぜひ、まあ、お付き合いください。今回は2箇所行こうかなって思ってます。早いとこあとはね、鉄道も全部開放したいんでね。メインストーリーやっていくのがいいんですけど。はい。ということで、まず1番目のクエスト、こちらですね。ですね。だからメダルの、小さなメダルでもらえるっていうのなんですけど、多分小さいメダルはもう小さなメダルはだいぶ集まってると思うんですよね。なので、それで交換確かできるはずということなんで、はい、メダル王に交換していただきたく発生さんじたわけなんだけど、そういえば、タバネさんから私まだそこら辺もらってない気がするんだよな。もらってなかったら、ここ何度ももらえるからね。万一なんか重ねてもらっちゃってたら、捨てちゃえばいいんだな。もったいないけど、はい、資源の無駄遣い。で、まだこっちは荷物のクエストは紫になってないから、増やすことはできないんだな。なかなかこれがね、大変なクエストが多いんですけどね、このタバネさんとか、ここら辺の荷物系のクエストの方は大変なものが多いけど、あれ、結構黄色い人多いな。思ったより多かった。おー、はい。あ、コツコツと、はい、集めろ言われました。お、ノリ？あ、かわいいな。押してみると。お、だからの女、ゴーレコと申すものであります。はい、知ってます。メダルオーナーとニックネームで呼んでもらっても良いでありますぞ。この人ね、今だからもうわかってるんですけど、あれなんだよね。ガラクタ城の某、あの人の、お兄さんだか弟だかどっちかで兄弟なんだよね。さすがドワーフ。でも、かたやご立派だよね。王様になっちゃってるもんね。で、サンビタリアが反応してくる。はい。ちょいちょい挟み込んでくる。サンビタリア私好きなんで、かなりお気に入りキャラクターなんで、なんかまたなんか、こう、出てくるイベントとか、クエストとかあったら嬉しいなぁ。会いたいなぁ。かといってね、あ、レノッホさん。レノッホさん探せってやつだったね、そういえば。そうそうそう。なんか名前が似たようなここにいる人いるけども。先にこっちね。はい。この人で、確かモンスター100匹狩りすると、小さいメダルもらえるんで、初期の頃まだメダルがすごい欲しい時、もう、
どんどん、今でこそ1000匹までになってるけど、前は100匹でもらえるのが条件だったんで、とにかくいろんなモンスターを100匹狩ろうと頑張っていた当時のメインキャラ、エルコのウサノがいたそうな。で、まあ、意外とこうやって今だんだんこう、そのもらえる月数が100匹から200匹へ、200匹から300匹へってだんだん伸びてって、で、今そんなことしなくても小さなメダルかなりいろんなところで落としたり見つけたりとかするようになって、もう逆に飽和状態になっちゃってるところがあるような気がするんですよね。昔は結構ここでその小さなメダルを集めて、で、世界中の歯がその当時も初期の方の頃で逆に本当に全然なくって、足りなくて、よくここで交換をしに来たりとかもした記憶があります。っていうか、はい、で、王冠マークがつきます。はい、知ってます。見事なまでに悲しいぐらい、うちのロクちゃん、まだ100匹達成してるの全然いない。全部ゼロ匹でございます。ゼロ種類でございます。悲しいぐらい全部ゼロが並んでたわ。はい。まあ、仕方なし。仕方なし。はい。はあ、第一師匠とか言って、羊とか言って、なんか、ご立派でございますね。うんうん。あかんねえ。あかん話になるって言うんだよね、これね。ユニフォームを探してください。これあかん話だよね、ほんとに。だってこれ、ねえ、悪いことして捕まったのを、このメダルオーナーが、金に物を言わせて出したって釈放、釈放金解放金なんか忘れちゃったけど、なんかそんなの、みたいな感じので、結局、金に物を言わせて出しちゃったってことだよね。で、出しちゃったんだけども、そのレノッホっていう、その塔の本人は、そのまんま行方くらましちゃったんだよね。いろいろ、いろいろ、どっちもあかんし、いろいろあかんよ。お話な気がするんだけど。はい。で、このね、レノッホさん探しも、すっごい苦労したの覚えてる。だって今でこそどこにいるかとかわかってるから、すぐすんなり行けちゃうんですけど、これ、結構少ないヒントで、己の足で走り回って探さなきゃいけなかったりするもんだから、意外と大変だった。はい。で、そんな道中で来たのがこれね。オルフェアの、メリポコ。かわいい名前だし、かわいいんだけどね。うん。一番最初こんな感じだったんだね。うん。アイテム交換屋でございます。はい。まだ、ここの中には確か別に、ブラストはないんだけど、そうなんだよね。こう、重要なもの、すごい重要で、早急に欲しいものは、特に今んとこなさそうかな。これくらいかね。うん。こんなもんかな？青いやつかな？欲しいところは。はい。まあ、後ほどこれは、来ましょう。で、こうやって見てみると、いなくって、で、どこに行けばまず聞けばいいかもわかんなくて、って、はい。次！ここで、この、バンディ。はい、この人が確か、マキッキだったんで、この子を、あ、ランディの方だった。で、この子に、
頼んで飛ばしてもらうようになれるんだけども、この人もまだ私、話聞いてなかったんだね。意外と聞いてない人まだいるわ。はい。で、確かこれで行けるようになってるはずなんで、飛んでっちゃった方が早いか。はい。風車、風車。うん。ちなみに断ると、あ、こんな感じね。はい。ということで、飛んでいきまして、はい、風車の丘。ここまでね、足で来るとすっごい時間かかったのを覚えてる。でも、よかった。飛べて。なんかのイベントでこの間来てたんだよね、そういえばね。まあ、本当に石がなかったり、メガルーラーがないとこんなに大変なんだって。改めて、痛感。いや、なんかもう、メガルーラーストーンとかあるのが当たり前で、それで移動するのが当たり前になっちゃってたもんだから、息を吸うようにメガルーラーストーンだから、こんな大変だとか、思ってなかったけど、でも、初期の頃ってこれで本当に己の足だけで走り回ってたんだよね。考えてみたら私とかみんなとかすごいよね。それ乗り越えてきてんだもん。大したもんだ。結構でね、この NPC に散りばめられてるこういったキャラクターたちなんだけども、だんだんこれバージョンを追うごとに増えていくんだよね。増えてってるんだよね。あ、こんなところにいたっけ？あ、はいはいはい、あったね、こんなクエストね。あったあった。懐かしい。今すっかり忘れてた、ここに人いたっけとか言っちゃった。いましたね。こんな話ありましたね。でもまた、これはちょっと後でに、クエスト全部受けてたらね、切りなくなってしまって、再現なくなっちゃうので、また後ほど来るね。ごめんね。ということで、まず、レノコさん、ここだよね。レノコさんね、これ、キャラクターの名前で出てこないんだよな。すっごい。もう仕方ないんだけども、すっごい。この人、ここにいる。いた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 。はい、そっくりな、レノコさん。あっちの、クラノコさんとかなんかと、双子だか、兄弟だかみたいな、名前といい、要望といい、そっくりな。もう、疲れちゃった。おじさんだね。仕事にもう、追いやられてずっとやりすぎちゃった。おじさんの、セリフだよね。ほんともうこれ疲れてここに来ちゃいましたみたいな感じで。無理しない。働きすぎない。自分を追い詰めない。それが一番いいと思います。うん。何でもね、今ね、逃げてもいい。逃げることって悪いことじゃないし、かっこ悪いことじゃないと思うんですよね。自己防衛だと思うんで、自分を守るための命とか体とかを守るためのものでもあるんだね。だいぶ今あって、こういったご時世だからね、お家で何かできるリモートうんちゃらが増えてきて、だいぶ楽にはなってきてるみたいなんだけど、やっぱね、どっかの CM じゃないけど、今の人たちって働くの好きすぎ。はい。ちょこちょで戻ってきたよー、ラッカラン。早くここの石も欲しいね。はい。あ、ここの人、この人、なんか、覚えてる。私、なんかこの人覚えてる。悲しい話だった気がするんだけど、それはまた、後のお話ってやつかな。はい。またのお話でございます。いや、なんか、こうしてみると、いろいろと、改めて見ると、いいお話とか、多くて、こういう風に、割とね、名前忘れてしまいそうな、キャラクターたち、すれ違ってしまった、もう、
すれ違うだけだったモブキャラの人たちのお話が結構あったりするので、いろいろ物語があって、こう胸熱というか目頭も熱くなってしまうような、とてもとてもいいお話もあったりとかして、思い出されてしまうわけですよ。いいね、こうやってもう一回辿っていくっていうのも。はい。これもな、この話にこのお家な、なんか、これもまた切ない話で。切ないっていうか、ちょっと、くずいでしょ、これ。ダメでしょ、どっちもどっち。なんかすぐにどっか逃げて隠れちゃった。レノホさんもだけど、このゴーレックさんも、ああ、大概、なんか意外と、くずいわ。くずいってわけじゃないけど、まあ、好きなものに対して実直っていうか、素直というか、ストレートというか、素直でよろしいんだけども、あ、なんか、本当に、ガタラにいる、某あの人の、血筋だなーって思わざるを得ない、この性格。まあ、とりあえずこれでクリアできたから、はい。やったー。一個、ルーラストーンが増えた。はい。ルーラストーンを手に入れた。小さなメダルで交換できた。あと欲しいのってなんだろうな。今すぐ仕草とかすっごい全部交換っていうことではないので、まだちょっと、保留にして、あ、これこれ、翡翠の鍵もね、確か全部集めると、ルーラストーンに変わるはずなので、結構ね、でも翡翠の鍵集めるのすっごい大変だったんだよね。だから、これもちょっと時間かかると思うけど、先の話だけども、でもまあ、あったらあったで、多分ね、逆に今ね、もらっておかないと私、あれどこのだっけ、あと翡翠の鍵って忘れそうなんで、はい、もらっとく。あ、なんか称号も得た。やった。はい、ということで一つはクリア。次行くよー。はい、ということで次2個目のルーラーストーンをすぐにもらえそうなのがこれ、これこれこれ、ここの駅の中にいるこれね、なんか懐かしい。これも私多分一番最初にしかやってないかもしれない。セミナールの、お話だよね。これも確かね、すっごいね、影の薄いお話なんだと思う。だってね、初期の人たちが、なんかシステムとか、こう、心構えとか、学ぶためっていうのもおかしいけども、再確認っていうかそういったのをするためとか、あと抜けがないかみたいなのをチェックみたいな感じだと思うのね。だから、もう慣れして死んじゃって、ずっともう当たり前のようにそういった動きをもうすでにしてしまっている人たちには、結構もう、うざいと言ってしまったらうざいお話になっちゃうので、まあ、こういった、まだ初心者向けというかの、ために配置されたような、言ってみればチュートリアル再確認みたいな感じのところがあるからな。はい。まあ、仕方ない。バラ色とか言ってるけど、バラ色、バラ色ってそもそも、どういうことなんだろう。バラ色って言葉自体が結構もう死語な気がするよ。ってことで、ベスカトーレ様のところに行く。ベスカトーレさん。はい、行ってみます。どうなんだっけ？ちょっとね、一回やったのは覚えてるんだけども、もう今忘れてる。あれ？ベスカトーレ。なんかさっき外にいませんでした。ベスカトーレ、まあ、ベスに引っ掛けた名前だとは思ってるんだけども、分かってるんだけど、
名前、ネーミングセンス。最高でござる。はい。私の横にある扉を調べる。調べれば、もういけるのね。ルールについて詳しく、だいたいもうわかった。うん。てか、もしかしてと思うんだけど、これ、クイズとか、なんかなかったっけ？なんだっけ？選手権的なやつじゃなかったっけ？なんか、今、もう、滅びてしまっているけど、なんかそれをそのまま使ってる風な感じするな。イベントの、あ、地の祝祭だっけ？懐かしくなってしまったけど、今なんかふっと浮かんだけど。なんかそれの、なんか秒針刻んでる音がするよ。え、これタイム制だったっけ？はい。あ、やっぱり間違いないわ、これ。なんか、クイズ形式的なやつだ。いや、難しい問題だったらどうしよう。私わかんなかったらどうしよう。え？あ、こういった初期の、あ、これならわかる。っていうか、ネタかな？これは多分序の口だから、一番最初だから、優しくしてやるっていうことかな。いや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 、これ、旅人バザーのお話か。こんな説明されるって、なんだか懐かしくていいね。でも身が引き締まると、あ、これ、レモンスライムとかの、あとスライム、あの、隠れスライムとかでの、時の画面と一緒だね。オレンジ色バージョンだ。一人だけになった時の。まるまるに入る。まるまるに入る。勇気でも構わない。これ当たりじゃない？冒険者の勇気。勇気でもこれ間違ってないと思います。うん。まあでも、基本的な、ちゃんとお答えをするならばこうだね。紹介してくれる。おう。このオレンジ色の画面がまた可愛いの。オレンジ色のスライムがピヤーンっていっぱい浮かぶの。はい、第3問。だんだん難しくなるのかな。ちょっと待って。コンシルジュはどこにいるって、あなたの後ろは怖いだろ。いつからホラーになっちゃうの？なっちゃってるの？これね、多分最初間違える人いるのかな？やっぱり、初めての方とかの人だと。コンシェルジュがまさか宿屋にいるとかも思わないもんな。あ、でも、どうなんだろう。コンシェルジュってホテルじゃないな。マンション、ちょっといいマンションとかの、入ったところのロビーとかに、いたりするよね。住人の、皆様のお役に立ちますみたいな感じで。ホテルのロビーみたいな感じで。前ね、私の勤めてた会社の社長さんの、すごいやっぱり、お金持ちのなんかタワーマンションに住んでて、そこでパーティーやるんで、パーティーってすごいよね。呼ばれて行ったことがあるんだけども、そこで、復習リストって何だよ復習リストって何？絶対殺すリストみたいな感じなのかな？もしくはデスノートかこれ。うん。まあ、だからね、そう。そういったね、ちょっと、高級タワーマンションに一回訪ねて行ったんですけど、入ると、ほんとホテルみたいで、マンションなのに、普通の人が暮らしてるだけの、その人じゃないんだけどね。セレブな感じのちょっと選ばれし者たちが住んでるとこなんですけど、そのタワーマンションに入ると、ホテルみたいな、もう、入り口で、お家帰ってきたって感じがすごいしないんだけど、お家帰ってきた感じなんだよね。で、そこにロビーがあって、ロビーにちゃんとその制服着た、コンシェルジュ
その言えなくなってるよ。コンシェルジュがね、男女で並んで立ってて、身代わり討伐クエストいいな。で、何回ご利用ですかとか、なんかそんな感じで、もうご案内してくれて、ちなみにその、マンション入ると、どこの廊下も全部もう絨毯張りなんですよ。普通の、こう、打ちっぱなしとかじゃなくて、コンクリとかで、石とか、なんかこう、ちょっとよく、いいところで、柔らかいなんか樹脂みたいな感じの敷き詰めてるところもたまにあるけど、まあそういう感じのざらしな感じじゃなくて、もう、ホテル並みの絨毯が敷き詰めてある廊下とか、エレベーターとか乗っちゃったりとかして、で、そこね、パーティーやった後にちょっとお片付けを手伝って、地下にあるっていうゴミ捨て場に私、行ったんですけど、ゴミ捨て場もまたすごくて、なんかここがゴミ捨て場っていうぐらい、また、綺麗だったり、広かったり、で、大きい粗大ゴミコーナーみたいなのがあるんですけど、まだ使えるようないい家電とかが結構、ほいほい置いてあって、これが住む世界が違うってやつか、思ったことがあったんですよ。そこにいたのがコンシェルジュ！私の知ってるコンシェルジュってそれ。なんだこれ。あ、出た石板の、あれが、問題が石板で確認できるってやつだね。これもあれだね。ほんと、イベントのクイズのあれとほぼ一緒だねって、なんか金色があるよ。金色は何？一番難しかった問題。とかじゃなく、セミナールのモットーだって。めきめき強くなる。がっぽり稼ぐ。いっぱい友達作る。異性からはモテモテ。そのモテモテってよくわかんないんだけど。で、バラ色。バラ色。バラ色とでもどんな色？赤い色しか浮かばんでこないんだけど、貧相なので。はい。ということで、これで、一回出れば、ルーラストーンどこでもらえるんだっけ？マスカリード。マスクに引っ掛けてんのか、マスカットの緑に引っ掛けてんだか、ようわからんけども。はい。かわいいな、これ。ボンジュールか。ボンジュール。怪しいね。でも人のいい感じのスライムだな。心折れることなく。大丈夫です。もう、ドラクエ10年やってる間にだいぶ叩き込まれて、強くなりました。で、問いに正直に答えること。なんだろう。バラ色の冒険者ライフとはどんなものでありますか？これ全部正解ってやつじゃん。どれ選んでもいいやつでしょ？モテモテ。でもやっぱりそうだよね。友達っていっぱい作る。だってオンラインだもん。せっかくみんなといろんな人とリアルタイムで一緒にその時に遊べるっていうのがオンラインゲームの楽しいとこだと思うので、それがどう、醍醐味だと私思ってるんで。一人でやるならね、だって今、つい最近出たオフラインでも OK なんですね。はい。ってことで合格であります。よかった。何度バラ色を言うの、この人。強さめきめき、友達いっぱい、以前にモテモテ、どうかと思う。いろいろどうかと思う。はい。ということで、ゼミナールの会員になった。よかった。クリアでございます。ルーラストーン、ルーラストーン。で、違うな。ルーラストーンここじゃねえな。そこでもらうんだろうな。セミナールをもう一回受けることができるのか。はい。なるほど。もう一回受けるんだな、これな。つまり。この人は、あれ？なんか違う？なんか、外に出るための紫だもんな。なんか違うわ。
うん、なんか言ってることもなんか違うし、あ、ただの預かり所だった。何、報酬がもらえなくなりそうだから置いとくのかな、横に。そういうやつか。ありがとうございました。じゃあこっちに話しかければ外に出れるんだな。はい、そういうことだ。ぬいだしトーン。そうそうそう、一回クリアした後にもう一回やればいいんだ。で、それでようやくルーラストーンがもらえるんだね。そういえばそういう感じだったかもしれない。でも懐かしい。もう いろいろ忘れてる。今度こそ難しい問題になるのかな。私ピンチかもしれない。じゃもう一回お話ししよう。はい、またここでもバラ色。このスライムたち、幸せをバラ色でたけ、おー一番簡単そうなの。私でもちゃんと答えられそうなもの。うん、また行くのか。すごい、すごい、なんだ、何度でも、何度でも、みたいな。行きすぎ。特になんだ変わることもなく、やることも、ん？これは、なんかさっきの、問題書いてあった隙間、あ、まだ問題出てないから、あれか、わかんないんだね。読めないみたいになってるんだね。言ってることはまあ一緒だね。さっきのと大して変わんないんだな。はい。入り口に戻されると。はい。で、同じのをもう一回。なんかあったよねー。小学生くらいの時のテストとかさ。なんか間違えると同じ問題のやつをもう一回、点数が取れるまで、何度でも同じ問題のやつテストを受けさせようとするの。なんで私がそんなこと知ってるって、何度も受けたからでございますよ。いやねえ、もう、はい。時を刻んでる。でもこれクイズ、別にタイム制って、時間内に違えなきゃいけないとかっていうわけではないんだよね。意外と大丈夫なんだ。え？やべえ。ずっと見つめる。寂しそうにさ、寂しそうに去っちゃダメだろ。かなり2番の答えとか嫌いじゃないんだけど。時間短縮のために、そういうアホなことしないでおこう。はい。仲間に誘う。仲間に誘うのもね、嬉しいんだけども、結構、今でこそいないけど、最初の頃とかね、いきなりなんか何の挨拶もなく、いきなりチリンチリンとか言って、仲間に誘われましたとか言って、ええー、っていうの結構割と多かった気がする。熱い視線を送る。今日という日に感謝する。それも嫌いじゃない。かなりいいと思う。大事なことだと思う。フレンドに誘うってのもね、やっぱり、いきなり無言フレンド申請ってたまーにあるんだよね。なんかいきなり街の中で、ぼーっとしてるわけじゃないんだけど、立ってると、いきなりチリンチリンって、なんか、誰それさんからフレンドのあれが来ましたみたいなのが来て、びっくりすることってたまーにある。これ誰だろうみたいな。そしてよく見るとね、なんか、ただ、すれ違った人、すれ違ってね、しかもね、もう、目の前とかにいないの。走り去っていない人が、走り去り際になんか、フレンド登録をしていくんだよね。あれ、スジーフレンドみたいな、フレンド申請みたいな感じで、びっくりするんだけど、ああいうのもかなり困る。こう、紹介するやつだね。これ、そうなんだよね。前は、自分のレベル
どのフレンドであっても自分のレベル以上のは借りれないっていう確か設定だった気がするんだ。だから何か一食だけでも、一つの食だけでもいいから、カンストさせておきたいっていうのがあって、今でこそフレンドとかだと、レベルとかそういった上限関係なく、自分のレベルに関係なく、貸してくれるようになったんだけどね。確かそうだった。だからかなり空きになってたっていう時期があった気がするよ。懐かしいね、それもね。チームに入隊したいとき、ミルクを一杯頼む。なんでミルクなんだろう。ちっちゃい子とか、良い子も見てるからミルクなのかな。面白いな、これ。なんか、冗談みたいなっていうか、冗談の選択肢しかない感じで。これはこれで、かなり嫌いじゃない。嫌いじゃないけどね、このクイズのスタイル。おー、そしてこれが最終問題。いよいよ、最終。どんなん？どんなん？おー、これ結構難しいぞ。奈落の底。間違いじゃない気がする。奈落の底。いつの間にかこんなにいっぱい扉増えてるしね。ここね。遊びたい、遊んでく変なの答えてしまいたい気持ちは山々なんですけども。もりもりあるんですけども。まあ、あんまり遊びすぎるのもあれなので、今回は、妥当に、こう、ちゃんと答えよう。はい。間違ってなかった。大丈夫だった。あ、よかったー。私これ、間違えたのかもしれない。10年ちゃんとやってて、起きながら、初期の、初歩の問題を間違えてしまうと、意外とあれな気がするよね。やばい気がする。はい、ということで、これを、多分、うん。はい、受けたのでありますな。受けました。はい。レモンハルトが、ウニの親友とな。何歳ぐらいの設定なんだろうね。まあ、モンスターだからな。何歳とかっていう概念があるのかどうかっていうのもあるしな。はい、いい思い出だって。思い出語りされた。おお。やった！ルーレット2個目。今回のミッション達成。石が2個増えた。今回のこれで。やったー、ありがとう。主にね、友達のフレさんの、アンダーシオンさんがね、こことここでもらえますよー、みたいな感じで教えてくれてたので、おかげさまでこうやって来れたんですけど、はい、私、なんかいろいろ忘れたりするので、なんか、ほんと、アドバイスとかあれば、あんまりネタバレバッチコイのタイプなので、あんまり気にしないタイプなので、ぜひぜひ、気になることあったら、教えてやってください。はい。私、いろいろ抜けておりますので。はい。ということで、いかがでございましたでしょうか？今回のウサピオの巣は、私の3人目のキャラクター、ドワーコのドクちゃん。正体はナスビナーラなんですけどね。はい。で、大冒険行ってまいりました。まあ、今回は、ルーラストーンを増やす、クエストを2つ、黄色い名前の NPC に話しかけるのを交えながらやってみました。いかがでしょうか？また、ちょっと初期クエみたいなやつ、あったら、ぼちぼち、ちょいちょいちょ、こうやって、小ネタで挟んでいこうと思うので、また見ていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。では、今回はここまで。またお会いしましょう。ウサピオの巣でした。それでは、またね。